YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。キャンピングカー TV でございます。本日紹介する車はこちら。K-WORKS さんのバンコン、オーロラスタークルーズ SL という車になります。乗車定員が7名、就寝定員が3名から5名の車になります。こちらが外観になります。S 車はトヨタのハイエース、もしくはレジアスエース。こちらの名前 SL とはスペシャルラグジュアリーの略になります。その名の通り、インテリアがラグジュアリー仕様になったキャンピングカーになります。では車内、お邪魔します。まずは運転席部分から見ていきましょう。続いてこちらがセカンドシートになります。オーロラスタークルーズシリーズの家具は、三河の家具職人さんが手作りで作っているそうです。資材はすべて日本製の最高級資材によって製作されています。10年以上使い続けても大きな狂いがなく、極めて高精度で安定感のある家具が備わっています。こちらはポータブルの冷蔵庫。18リッター入ります。2リッターのペットボトルも入れることができます。続いてこちらがシンクになります。シャワーのヘッド部分が伸びるので、外で手を洗ったり、ワンちゃんの足を洗うこともできます。続いてこちらがポップアップルーフになります。高さが2メーター以上ありますので、室内で楽々立つこともできます。室内でお食事をとるときにはポップアップルーフを上げれば圧迫感なく快適に過ごすことができそうです。続いてこちら。セカンドシートとサードシートを倒せばフルフラットのベッドになります。最大で1400×2150 というとっても大きなベッドとして使うことができます。こちらが車両後部になります。車両後部には荷物がたくさん置けるスペースが確保されています。そして面白いのがこちらのシンク。シンクが2箇所になっていますので、その時の状況に応じて使い分けることができます。ということで本日もご視聴ありがとうございました。画面右下よりチャンネル登録よろしくお願いいたします。画面左下より関連動画も出ておりますので、そちらもよろしくお願いいたします。それではまた。さようなら。